さあでは準備をお願いいたします。よろしいでしょうか。 일어서서요? 네. あ、立ちますか。あ、 이거 여기 그 중요 부위가 비치면 어떡하죠? ちょっとシャツが濡れてしまってですね、大切な部分とかがテレビに映っちゃったらどうしましょう。大切な。 아 이게 되게 신경 쓰이네요. 비칠까봐. とっても気になります。映っちゃうんじゃないかなと思って。 포인트가 비칠까봐. ちゃんとうまく編集しますからね。はい。 편집 해드릴게요. ささあそれではね歌っていただきましょうか。 자, 부탁드립니다. お願いします。 아침이 오는 소리. 아침이 오는. 아니 처음에 키를 잘 잡아야 돼서. 아침이 오는. 네. 最初のキーをしっかり取らないとね。さあ 아침이 오는 소리에 문득 잠에서 깨어 내 품 안에 잠든 너에게 너를 사랑해 내가 힘겨울 때마다 너는 항상 내 곁에 따스하게 어깨 감싸며 너를 사랑해 영원히 우리에게 서글픈 이별은 없어 때로는 슬픔에 눈물도 흘리지만 언제나 너와 함께 새하얀 꿈을 꾸면서 하늘이 우리를 갈라놓을 때까지 너를 사랑해. 감사합니다. ありがとうございました。 근데 나중에 지금 드라마에 이 장면이 또 나오잖아요. 그때 이제 핸드폰을 들고 은찬한테 아침에 모닝콜을 해주는 장면인데 그때 좀 더 지금보다 뭐랄까요 달콤하고 스윗하게 부르는 한결이의 모습을 보시면 더 좋으실 것 같아요. 네. その時のハンギョルの歌を皆さん楽しんでいただければなと思います。 그때 이렇게 하잖아요. 이렇게 その時はこんな感じで、 핸드폰 들고 예. こんな感じで携帯電話を持って、 너를 사랑해. 드라마에서 이렇게 하는 거예요. ドラマの中ではこんな感じで歌ってますので、ありがとうございます。そんな再現までしていただいて、大サービスでしたね。ありがとうございます。さあそれではですね、ここでプレス関係者の皆様に向けてフォトセッションのお時間とさせていただきますけれども、はいちょっと先ほどですね、小遊さんちょっと汗びっしょりだということなので、お準備の方を 네? 아, 네, 네, 알겠습니다. はい。一度 잠깐만 저 화장하고 올게요. ちょっとお化粧直してきますね。はい。またすぐにね登場していただきますのでね。はい。では小遊さんご準備整ったようです。しばらくではお写真を撮っていきたいと思います。プレスの方よろしくお願いいたします。あともう一組いきますか。最後ので皆さん真ん中に。では
手を振ってください。お願いします。お願いします。 네, 커피 프린스 말씀드렸다시피 제가 드라마 끝나고 난 다음에 이걸 빨리 일본 분들한테 선보이고 싶다라는 마음이 너무나 많았었는데 제가 이제 군대를 가버리는 바람에 이제 그러지 못했던 시간이 저한테는 두고두고 아쉬웠었어요. 근데 지금에서라도 여러분들과 이런 시간을 함께 할 수 있어서 너무 개인적으로 기쁘고요. 그리고 후지TV한테도 감사드리고 후지TV가 이제 드라마를 방영을 계속 할 텐데 남은 방송분들도 많이 사랑해 주셨으면 좋겠고 그리고 이제 아까 말씀드렸다시피 제가 찍었던 영화 조금 기다려 주시면 아마 여러분들 보실 수 있을 거고요. 그리고 아까 말씀드렸던 거 12월 달에 다시 일본에 많은 준비를 해서 오겠습니다. 그때는 아마 지금보다 훨씬 더 많은 분들이 오실 수 있는 장소에서 굉장히 더 알차고 재밌는 시간 보낼 수 있을 거예요. 좀 기다려 주시고 기대 많이 해 주십시오. 오늘 날씨 더운데 너무 감사하고요. 네, 사랑합니다. 아리가또 고자이마스. このコーヒープリンス1号店というドラマなんですけれども、先ほども言いました通り本当に早くこのドラマを日本の方々に見ていただきたいという気持ちがありました、ただ自分が軍隊に入隊するというタイミングがありましたのでなかなか皆さんにお見せする機会が持てなかったことを非常に残念に思っていましたけれども今になりましたけれどもこうやって日本の皆さんにも見ていただけることができたそして今日こういう場を持てたということを非常に嬉しく思っています、フジテレビさんの方でこのドラマを放送していただいて本当に感謝しています、まだ地上波での残りの放送が続いているというふうに聞いていますので皆さんこれからも引き続きドラマを見て楽しんでいただきたいと思います、それから先ほどご紹介しました通りに、先だって撮り終わりました映画も、今年の冬頃には公開になりますのでそれもお楽しみにそして、12月の日本でのイベントのために、いろんな準備を僕も頑張ってしていきますので、今日よりももっともっとたくさんの皆さんに集まっていただけるようなそんな場にしたいと思いますし、内容もいろいろバラエティに富んだそんな集まりにしたいと思っていますのでどうかご期待ください。そして待っていてください。皆さん今日は暑いのに本当にありがとうございました。愛してます。 영화 대박. Thank you, thank you. 映画大ヒットっていううちはありがとうございます。 아리가또 고자이마스. 本当にねはい今日は本当に暑い中ねこういうさんありがとうございました。最後に皆さん盛大な拍手でお送りください。 아리가또 고자이마스. 本当にありがとうございました。아리가또 고자이마스. 할게요. 안녕히 계세요. 감사합니다.